あの最初に1個だけ言っていいですか。そう、私抽選すごい最後尾引くんです。じゃあ今日最後尾引いたら1万あげるよ。何それ。あ、逆のパターンです。よっしゃ、最後尾引く。俺のこの1万あげたくない気持ちで、で最後尾引かないで。私は1万円欲しい気持ちで引けば多分最後尾が引けないから。じゃあここで言うけど、最後尾引けなかったら2万もらおう。どうぞやる。対等じゃないです。対等。何これ。あれ、あ、え、ちょっと待って、ちょっと待って、やばい、いいのいた。何やっぱ見せて、はい、お、でもちょっと差がありすぎて逆に私どうしたらいいですか。すいません、なんか差がありすぎて。いいんです、いいんです。すいません、あの、まあ、とりあえず俺1万円あげるのは回避したんで。はい、はい、まだやってたんですか。俺もらえるぐらいじゃないか。どこら辺でそもそも待ってたらいいかな。まあでもやっぱカバネリはあるけど、あ、ちょっと行ってみよう。え、カラクリいけそうじゃない。ちょ、この辺りで待っとこうかな。真ん中で待ってます。ここで待ってたらカラクリ見える。ベンデッタ見え、ベンデッタ見れる。で、今入ってきてる人たちがまだ100人いってない。あれ、梅谷さん270。で、カラクリは終わり。バサラは、バサラは多分いける。ブブブもいける。ブブブバサラモンスターハンターワールドアイスボーンいける。私の趣味。そう、上だね。さあ、タマちゃんはどこにいるのかな。真ん中の方行った方がいいかな。タマちゃんどこにいるの。タマちゃん真ん中いますよ。あ、あ、いたいた、ここです、ここです。タマちゃんどうすんの。バサラは埋まりました。ギリギリまで保てたんですけど、ああ、でも割とブブブは絶対大丈夫だし。あ、こっち。そう、あと 6.5 もちょこちょこ空いてます。あっちも空いてますね。まあブブブでいいですか。はいはいはい。楽しそうだからいいでしょう。レッツパチトモ ー, モ ー, イエーイ。どうもお久しぶりです。さまちゃんです。梅谷です。はい、このレッツとパチトモ、はい、出たことあります。初めてなんですよ、これ。私も2回目なんですよ。あ、じゃあ先輩ですね。いやいや、全然先輩じゃない。まあ、これからこう深めていくんだけれども、はい、俺とたまちゃんって今まであんま関係ないよね。あの1回だけ、あの収録かな、その時車で一緒になって。そう、あのね、俺昨日多分たまちゃんと初めて収録だと思うってツイートしたら、うん、そんなことないですよって言われて、うん、そんなことはないです。すごい人数がいる番組で1回一緒だったね。そうですよね、うんうん、それだけです。あと俺がでもそれより覚えてるのは、まあ、この話後でします。あ、そうですね。普通に思い出話話されてましたけども。はい、はい、まあ、一応ね、番組的には、はい、隣同士で楽しく実践をすると、そうですね、まあ、なので会話なんかもしつつ、そう、会話なんかもしつつ、そう、ね、出玉なんかも出しつ つ,、はい、しつ, つ、はい、とにかく、レッツパチとも仲良く楽しく打っていこうという、まあ、パチともですからね。そう、要は連れ打ちですよね。連れ打ちです。楽しい。で、今日は、パールショップともえ千原店さん。はい、初めて来ました。俺も初めて来た。この辺に釣りに来ることあるの。あ、そうなの。海あるか。あまりない。あ、広大ですね。で、まあ、ちなみにあれですよね、まあ、この後ろに書いてますけれども、あの、この多分今アップされてすぐ見てくれてる人はおそらく8月26だと思うんですよ。で、その次の日が、まあ、周年ということで。すごい、はい、何歳になるんですか。20周年ですね。おめでたいですね、はい、20周年ってなかなかすごいですよね、はい、というところの、まあ、前夜祭的にこの動画が流れてるということで、まあ、だから普段のね、パチトモだったら多分ね、多少負けてもいいと思うのよ。おお。ただやっぱね、20周年の前夜祭なんで、はあ、今日出さんといかんというところで、誰かさんが抽選がね、ちょっとまずケツから数えたら数人だったやつがいるんで。え、数人だったんですか。数人でした。そうですね。で、何でしたっけ、バルブレイブみたいな。バルブレイブです。バルブレイブ、まあ、でも狙いとしては偉大だと思いますよ。あの、私もともとカラクリサーカス打ちたかったんですよ。やべえな。で、ずっと待ってて、はい、あ、まだいける、まだいけると思ったんですけど、もう100以内ぐらいでやっぱちょっと埋まっちゃって。埋まっちゃいました。次バザラ3って思ったんですよ。バザラ3でしたっけ、はい、そう、スマスローのね、ギガですね、はい、それが結構ギリまで空いてたんだけど、もう200万ぐらいでもうアウト。全部俺のせいですからね。そう、で、あとなんだなんだみたいな、はい、え、あるじゃないか、バルブレイブがと思って。そうですね、まあ、結局爆発する系だと
まあ、僕はバルブレーブが一番マシだと思ってるんですよ。まあそうですね、はい、なのでまあまあ僕普段ほとんど映像でも打ったことないし、なんだプライベートでもほとんど打ったことない。あ、そうなんですか。まあんまり出したことある。タモちゃんでもすごい出したことある。私も1万9000枚、はい、マイナス3出しました。マイナス3 コンプリートまであと3枚っていうね。なんでまあ相性的から言うとね、そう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 、あんま俺普段こういう言葉使わないですけども、うん、でもその相性的とか実績的に言うと、この業界のこう演者業やってるやつって、まあ万枚出したことないやつ結構いるんですよ、バルブレイブで。万枚1万9000枚でしょ、はい、だ今日2人合わせて3万枚ぐらいいけるってことだよ。4万枚いけます。4万枚いけるね、うん、ああなのでそれ目指して頑張りたいと思います。はい、はい、ぜひ最後まで見てください。よろしくお願いします。お願いします。違うよ。何？せーの、レッツパチトモ。レッツパチトモ。あのバルブレイブとかやるとき、あの金がいくら入ったか分かんなくなりがちだから、分かんないです。お互い1万円ずつ確認していく。そうです、ね、そうそう、あの今日ね乗り打ちすることになったんで。いやこんな俺なんか結構すっごい自信があるときしかバレブレブ打たないのよ。今日どうですか。ない。なんでですか。いやだから違う、その設定がある自信。ああそっか、まあ空いてるから座ってるわけだから、もちろんあるかもしれないけどさ、まあ、今日そうですね。だってもうバレブレブももう満席なぐらい盛り上がってるから。そうあるかもしれないけど、普段は、まあ、ピンポイントで絶対ここ入るだろうってとこしか打ったことないのよ、うん、だから怖い。ちなみにそのピンポイントで打った時にやっぱ高設定で、そうそう、それ6で万枚いったの。あでもあれだよ、この収録の時間ぐらいだったら無理な。 6時ぐらいから出た。あ無理です。あ投資6万入った。帰ります。え、うん、でもそれで投資6万だったらうまいですよ。うまいって何。いや6時まで打ってたら基本投資多分10枚目入ってます。あこの7が結構揃ってたのよ。あだ枚数、あだ多分高設定だとその7の割合も多くてですもんね。まあでもちょうど良かったかも。通常時もこれ会話するしかないじゃないですか。あそうですね、うん、実際は何もないもんね。実際は何もないんでチャンスゾーン入ってやっと喋るかなぐらいな。ただ私がちょっと不安なのが、はい、片方がミミズだった場合。あミミズになってしまった場合がちょっと不安だけど。いやもうそれはしょうがないから、しょうがないですかね。ミミズと共に這い続けてあまあそういう代だよみたいな。全然あれごく稀に抜けることがあるらしいから、うん、まああんま負けないはずじゃん、うん、まあ俺はミミズでも結構負けることあると思うんだけど、ちょい負けじゃないですか、うん、でもう片方が出すしかないよね。任せてくださいっていうのはちょっとあれですけど、まあでもえ業界でナンバーワンじゃない、バルブレイヤーとして。本当ですか。だってコンプリートしたいとバルブレイブじゃ聞いてないよ俺。いる嬉しい。業界ナンバーワンバルブレイヤーだよ。やった。なのに卒業しててごめん。あ卒業してたの。あなんかその後にやっぱ打って、うん、マックス5、6000枚ぐらいで、うん、いやまああんなの奇跡だったなと思って、まあねまあ、そこからスマスロもいろいろ登場してきたから。あ確かにね、他の台で頑張ってます、うん、今それがカラクリサーカスなんです。いやまあ、行くとこが大体粗いのね。粗いのしか打たないですね。えそうなの。ノーマルとか全然打たないの。まあ打たないですね。あそうですか。年に3回年に3回なんかもう本当1か100かみたいなところ狙ってるんで。なるほど。じゃあ別に今日ノリでじゃあ10万なり20万負けましたって言っても、私はもう1か100かだと思ってて全然、OK、まあ別にいいやと。まあ俺もいいよ。でも俺は逆に何でもやるから。ああよかったです、うん、やっぱノーマルのイメージ強いらしいんだけど、うん動画でもね、ノーマル半分も打ってないと思うんだよね。あ安定感よりも機械割りとか状況で選ぶタイプだから、うん、でもほら、なんかさこの動画で、あこのパチトモで沖さんが多分8000枚かなんか出してるらしいじゃん。あすごっ。だから、それ超えたいじゃん。超えたいです、うん、そういう意味でこれでいいんだよ。もうだって今日そんな立ち回って勝つとかじゃないから。今日はもう抽選次第でしたよ。そう私多分これワンチャン本当にチャンスゾーンですよ。あ本当あまあ、ライゾーいますね。チャンスアップが出ればだよね。いきます。100に、あここでも赤いとこだった。あれあ、ありますよね。あれでも一応さこういうのがちょっと不安になるんだよねネズミじゃねえや、ミミズですよねネズミ、まあ、ネズミの塩や、うん、だこういう、なぜ当たったお前みたいなやつが一番不安なのよ。で、ちょっと早めにね、チャンスゾーン来てね。まあでもとりあえず投資の方は、まあ OK でしょ、うん、4本で、うん、たくさんゲームにちょっと赤でお願いします。えい、えい、やったじゃあ久しぶりの、はい、なんとかちょっと666枚を越してみせますね。俺そんなにバカじゃないはずなんだけど、これがどれぐらいのヒント、あ、なんていうの、あ、あと
と何回で、よくわかんない、よくわかんないの、わかんないよね。でもそれ私ね、もうね、550枚ぐらいからしか見ないようにしてます。俺もそうした、途中で考えるのやめた、うん、今無で打ってます、うん、で無の方がナビ来るんすよ。まあそれは関係ないけど、まあそうだね、うん、よし、あれ、うまいね、本当にいいペースだな、いいペースだと思いますよ。さすがにちょっと算数ができてない俺たちでも分かるいいペースだ。あと半分ですもんね、あと25あるから、普通に考えたらいける、あと約100枚でしょ。でもなんかちょっと苦しくなってきた気がするけど言わないでください。気のせい、気のせい、でも普通に行ったらいける、多分気のせいですから大丈夫、普通に行ったらいける。いやいいよ、いいよ、やめてホールドしてくれればいいけど、いけるいけるいける、大丈夫っしょ、いけるパネル消灯しちゃいますよ。っていうかめっちゃ際どいよ。ねえねえ、あと1回だったらどうなる？59枚だから、あと2回、あと2回残り3ゲームであと2回あーさあさあさあ、あと1回だよ。そうだよね、あと1回ですよね、あと1回、めっちゃ熱いね。いきますね、出ろちょっと、まだあと1ゲームある、まだあと1ゲームある、まだ1ゲームあるから、おもろ、あ、ホールドした、レッツパチどもー、いやーマジ熱くなった、これは良かった、奇跡久しぶり、こんな最初に、まあ、ちょっとだけあれが不安だから、ちょっとだけね、ネズミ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 、ね、ネズミってよ、今日はネズミってよ、今日はネズミ、うん、いや本当に私ね、これが苦手なんですよ、連チャンさせる、ここそう、継続させるのが割となんか、まあ、苦手というか、今日はいける、今日はいけるよ、だってホールドみんな痺れたから大丈夫、湧いたもん後ろのカメラもみんなわーってなったよ、いける、頼むぞ、3ゲーム以内、もう1ゲームまでいっちゃおう、あーうわーこれほんと脳汁出るな、あー大丈夫、追い詰められてからやる女でしょ、間違いない、何も違和感なかったですか、うん、なさそうですね、消えろ、まあ最初はこんなもんで、まあね一応でも712枚ありますんで、まあ、あと引き戻しがね結構頑張って短縮してるんですけど、天国なし、なるほど、俺今420まで行ってるけど、まあいきなり天井とかも全然あるからな、まあ、全然ありますよ、いや押し、ここ押すのは関係ない絶対絶対にこれさ全部全長のやつだよね、すごい、これたまにあるね、でこれ特別だと思ったらこれで天井行くこと普通にあるからえでも分かんないんですけど、もうバルブレーブ、もはやモードどうでもよくないですか、いやバルブレーブはね謎なのよ、いろいろ分かってないことだらけだから、でもこれになったらまあ、ちょっといいモードの可能性が高い、あとなんかその短縮めっちゃしやすい時とか、あ、まあ、でも謎が多いから楽しいのかな、まあでもね今となったらパチンコでよかったと思ってますけど、あ、パチンコなのタマちゃんって、あ、そうです、これタマちゃんのこと実はあんま知らないのよ、うん、さっきちょっとオープニングの話、うんうんうん、ちょっと仕掛けてやめたけど、うん、共演もさ1回しかないよね、ないです、だからこの番組やるまで合計10分ぐらいしか喋ったことないよねいやもうちょっと喋りましたよ、ある休憩含めたら多分、あ、本当トータル1時間ぐらいは喋ってると思う、でも俺のこともあんま知らないでしょ、釣りが好きっていう情報しか、もうそんなさ俺のこと知ってる人だったら全員知ってることぐらいしか知らないでしょウィキペディア見たら出てきそうな情報しか知らないよね、うん、俺も気づけば700までいってんだけども、まあ、別にいいけど、もう諦めましょう私も気づいたら500でさらにあと200枚、ね、たまちゃんが飲まれるまでにせめて俺ボーナスは行きたいね、ボーナスね、あ、さすがに行くと思うよ、お、まあ俺まだチャンスゾーンですけどね、いいんです、でも嬉しい、一応当たりにつながるもの初めて来ました、大蔵で私は謎に1ゲーム目で当たりましたよ、 V 揃ったら安心なんだけどな、揃ってくれ、全然しょぼいカットインでも揃う時あるよね、あります、びっくりするんだよ、これで終わりって言われたから終わりだよ、これで終わっちゃった、デフォ、はい、デフォです、また振り出し戻ったよ、スゴロクが、いやーそうなんです、まあ、そういう台ですからね、そういう台、弱いのよ、弱いからあんまり飲まない、弱いからあんまり飲まない、だ飲めなくはないです、そう、正直昔はやっぱり機会も多かったからよく飲んでたけど、お酒の味がそんな好きじゃない、うん、何ボールもですか、ハイボールも、何ボールは全部ダメボールはダメねみんなバカにするんだけど酒飲めるやつ、俺カシスグレープが一番好き笑ってんじゃないかもう
似合ってます、似合ってます、似合ってる、褒められてんのかな。あと梅酒とかかな。あ、梅酒美味しいですね、うん、カロリーの暴力だけど。そうなの。え、そう、え、そうです。あんなのもう梅干しの砂糖漬けみたいなもんですよ。あ、まあまあ、そっか。やばい、追加投資しますね、私もね。いやいや、やっと追いついてきてくれた俺に。まあ言ってもまだね、4本だ、うん、大丈夫、俺投資しかしてないから、はい、いいんですよ、一発がでかい台ですから。そうね、ちょっとあの3枚目入ります。はい、早いな、ペースが。まあ3枚目って言っても2万1000円なんで。ああ、そうかそうか、そうそうそう。ああ、大丈夫だ、チャンスゾーンです。おお、いいな、羨ましい。4、8、5だけど700のとこで行った、羨ましい、羨ましい。6本な、行くぞ。スイカ、スイカさえ引ければいい。ちょっとあとね、ちょっと今後のことか考えると、うん、外れた方がいいまである。当たるとちょっと危なくない、これ。皆さんも察してください、怪しくない。チャンスゾーンが全然外さないのがネズミの特徴だから。あれも抜けそうだな。でもなんか赤カットに2回出た時に、ね、なんかちょっと怪しいんだよな。でも赤カット外してますけどね。あ、まあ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 、まあ、もう一回、あれ、これはなんだっけ、偶数か、なんだっけ、奇数、奇数当たってたの。、うん、あんまり見ない奇数。じゃあちょっと俺ライズを決める、ライズを決めるから、はい、サクッと。ちなみに俺もう一生当たる気しなくなってるからね。お、青カットイン、一生当たる気しないって言いながら止めたのが揃いました。まだ早いかな、まだ早い、まだ早いよ。まず7、まず7でお願いします。おー、第一関門、だいぶ違うからねこれね。じゃあもう、さあ頑張る、頑張るよ、頑張ってください。緊張してきたよ、最後の方緊張するよねこれ。いや、めちゃめちゃ緊張します。途中は考えないんですよ。そこでドキドキできるっていうのがすごい。そうそう、俺ね、パチスローはもうあんまドキドキしないようになってるんだけど、うん、これだけはする。まあ恩恵でかいですからね、うん。あとはね、もうちょっとパチスローって感覚で打ってないのよ。パチスロって本当に機械割りとか理論値で打つもんって思ってるけど、これはそうじゃないから、俺の中では。ああ、もう引きってことですか、ここだけは。もうなんかね、あの引きっていうか立ち回りでは打っちゃいけない台だから、うんうん、これ打つときはもう割り切ってるから楽しむのよ。ああ、厳しいな、これは。最後の最後にホールド。ああ、いや、こんな無理なことあるぐらい無理なんだけど。え、あ、あ、生きてる。よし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 。いや、俺は諦めない、諦めたことないっす、人生で諦めたことない。私もない。いや、ある、嘘ついた。奇跡、奇跡を信じる。なんかちょっと見えてきたぞ。よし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 、頼む。よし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 、うまい、うますぎる。よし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 、あと、あと1個だよね、あと1回。嘘でしょ。もう、あ、でも分かんないですからね。おかしくない。いや、でも、あ、いやいやいや、ないない、香りがね。4、6、あと1回、あと1回でした。めちゃめちゃ惜しかったです。だから余計に悔しいやつです。なんかもうガチでイライラしてるわ今。何、何今の、何これ、やってらんないんですけど。まあ、パチスローはそんな簡単じゃないんですよ。ですよね、うん、いけるのか、頼む。なんで、なんか演出だけ怪しいなこいつ。演出だけでこんな赤出る。期待は、だからここで赤が出ないんですよね、うん、え、終わりじゃん。まあ一応1回ぐらい外しておきました。まあ、いや、でももう多分ネズミじゃない。間違いない、はい、で、なんかもはや決戦がやりたいな。なんでだよ。楽しくないですか。いや、まあパネルがね、ペラペラめくれてね、まあ、ただ最初の初期枚数で考えたら絶対あの赤7の方がいいんですけど、ね。まあそうだね。あ、待って、アキラ、アキラと。いや、さすがに外したことはないです。さすがに当たって当たるんじゃない、うん、人間やめていいよ、人間やめましょう。言い方悪いな。だって、150いくつだったね。なんかこういうなんかわかんないけど良さそうな挙動もこうセットのが起こりやすいよね。なかなか出てこないですもんね、うん、頼んだよ。いや、私アキラ外したことあるわ。俺もあるよ、アキラもマリエもあるよ。今思い出しちゃった。
マリエが逆にないけど、まあ、でも行きます。行こう。出だし悪いな。悪いなよ。出だし悪すぎだよ。大丈夫、こっからここから来る。ちょっと落ち着こうか。やれる子でしょ。やれる子やれない子。やれる子です。普段やれる子です、うん、ほらやれた。あ、もうやれたよこんなの。ほら久しぶり。まだ早い、まだ早いから、ね。あ、まあそうですね、あの、ま、あのクリアしてから、ね、じゃあでも15本やりたかったやつじゃん。あ、まあそう、そうそう、やりたかった。やりたかった、うん、実際揃うとちょっと腹立つんだけど。そうなんですよ、うん、でもまあ楽しめますからね。まあね、よし決戦開始。頼んだよ。やれる子だよね。やれー。やれ。引くタイミング間違えてる。いや大丈夫。あ、待って、ここで京都役引いたらどうなんだろう。わかんない。なんかいい、なんかいいことあるよ多分。いや、なんもない可能性あるよね。いや、攻撃力なんか。あ、ほら、やれる子じゃん。でもここ選ばれないとですもんね。ここで腹切り出てきてほしかった、すでに。いや、贅沢だけど、まあでも十分。もしかしてこの後も影響するかもしれない、俺、わかんない。いや、マジ真ん中。いや、マジ左だよ。あ、マジ左。左だ。見えてなかった。ああ、ああよし。でもいい。あと2回。ああ真ん中得意だよ、今なら。ああ。真ん中ね。おい、はい、あ、でもまだチャンスありますからね。まだ大丈夫、まだ大丈夫。頼むぞ。3分の、もう、ここだ、ここさえ引かなければいい話。行くぞ。よし。おい、素晴らしい。あと1回。あと1回だよ。いけるいける。もういけたよ。いけるいける。ああ、そっかそっか、まあ、これになるからね。そうですよ。いや、ここさえ引かなきゃいいんだ。簡単じゃない？簡単。だってさっき、あの、こっち引けたし、バランス的にはね、2回チャンスもあるし、えい、やったー。あっさり。ちょ、やって、やっていいよ、ほら。パチトモやっていいよ。うまいな。いい音。まあ、ちょっとずつ進んでいくから、まあ、とりあえず1回クリアしようよ。わかりました。ね、2歩目は歩みます。あ、そう。レア役、よし、頼むよ。レア役、レア役。もうすぐ行こう。行こう。あれ？もう次で行こう。引っ張る必要ないから。ねえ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 、ほんとレバー叩いてほしいぐらい、梅屋さんに。これでダメだったら叩く。まだわかんないよね。570。まあ、うん、いや、もうこれちょっと次かな。やっぱ3度目の正直っていうし、まあ、あとは引き戻してくれたら多分入れることができます。1回ぐらい継続させたいよね。あのトゥーンって味わいたいよね。雷蔵ちゃん入れてくだぜ。任せろ。頼んます。私の恨みを晴らしてくだぜ。あ、おお、スイカうまい。俺はいつも7揃ってほしいな。投資がそ、あ、2球決戦いけますよ。浜ちゃんはこれがいいって言ったけど俺は嫌なのよ。でも私も1回成功させたからもういらないです。もういらないよね。もう失敗する未来しか見えないから。よし、ストレート負けはない。上手です。右ね、とにかく右だよ。とにかく右だよ。ちょっと、いや、A じゃない。まだ終わってない。まだ終わってないから。めちゃくちゃ大パンしたいわ。しないけど気持ち的には。あ、めちゃくちゃしたい。グワーじゃない。あ、俺も出たよ。それは偶数の、うん、偶数かな。でもさ、これチャンスゾーンもうまくいかないのが一番辛いじゃん。それは2人ともそこそこ。そう、今のところは、うん、この間正成ちゃんと仕事してさ、なんかよくタマちゃんと麻雀するとか言ってたよ。ああそうですね、うん、なんか私の家でやるんですけど、うん、で、だからタマちゃん家でやるんで来てくださいよって言われて、うん、店長にお断りするって。え、なんで断っちゃったんですか。いや、だってさ、うん、
違う違う違う、今こうやって番組でこう楽しく話してるけども、うん、急に俺行ったらおかしいだろっていう。全然、いやいや、俺的にはおかしい。ツイッターとかにもあげないんで大丈夫です。いや、そういう問題じゃない。そういう問題じゃない。あ、お邪魔しますね。急に人の家行けるかよっつって。まあ、大人になると人の家行くってことはあんまなくなりますもんね。友達、ね、子供の時は俺ん家来いよってあったけど、そういうのないから。2階来い。あ、切った。じゃあ当たりますよ、これは。いやー、よかった。一応今日は天井は回避してる。そうだね、うん、見た目上そんなひどいことにはなってない、はい、じわじわひどいことになってる。そう、じわじわなんす。だから今じゃないのよ、レア役ね。えい、474、じわじわと25,000円。これじわじわと今いくら。37,000円。じわじわじゃねえな。あれ、これ行くの。世界一のスターになる。あ、二人でチャンスゾーンじゃないですか。そうだね、二人でやる。二人でやっちゃいましょう。はい、じゃあ行くよ、せーの。全然展開が違う。ワンチャンあるよ。あ、うん、行くよ、せーの、うん、どっちもワンチャン。ワンチャン。あ、苦手だ。ちょっと自分の台見ないで梅屋さんの方に合わせてみようかな。順調に2人ともやばそうだけど、あ、全然合ってね。あ、でも雷蔵だから。 あれ2人ともこれね、ダメってパターンいける。はい、せーの、いける、いける、いける、いけそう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 だよ、私は。ちょっと待って、せーの。あ、やった、これはやっていいんじゃないの。パチとも、パチとも。あれ、こんなことあんだね。じゃあこれ2人でさ、革命ラッシュでしょ。さあ、さあ、まず、まず、おい。おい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 。いや、でもほら、なんかどっちか行けそうな気しない。いや、どっちかは行きたいです。じゃあ俺は中ね、タマちゃん右ね。でもまあ次ゲームですもんね。はい、はい、いくよ、せーの。おい、あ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 、いや、嬉しい、マジで嬉しい。気持ちいい。え、頑張って、私ちょっとこれ頑張るんで。頑張る。じゃあ待ってるよ、うん、ここで待ってる。もう頑張ってきてください。まあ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 、まあ、じゃあちょっと任せろ。俺がやる。見ておけ、1ゲーム目から決めていくから。頼むよ、おい。お、うまい。とりあえず初めて今日ここまで進んだからね。このままの勢いでいこう。普通にいきましょう。もう1ゲームで、1ゲームで。ああ、頼むって、もう。いやー、頑張って、頑張ってください。おお、よし、あと1個いけそうな気がしてます。いけそうな気がするね、うん。まあ、ここまで行くとダメだったとしても引き戻しがめっちゃ楽しいから、もう1ゲーム目で決めますから。じゃあ頼むって、おい。行くよ。マジかよ。え、マジで終了。惜しい。しでも引き戻したらもう。そうね、そうです。マジか。機会もないけど、俺たちダメだね。まあそんな簡単だったら、まあまあ、みんな毎日バルブレーブ打ちますよ。いや、惜しかったな。いや、まだわかんない、まだわかんない、ね、突然行くもんね。突然ですね。俺はよくできてるよ、うん、この前兆とか全く関係ないっていうのは。どんな演出中でも行くっていう。で、これで65だから次ゲーム。あー、ダメだ。あー、ダメでした。タマちゃんさ、はい、ちょっと4万枚はきつくなってきたね。4万枚は
ごめんなさい。ちょっと目標下げよう、はい、合わせ2万枚で ハーフになる。いや、合わせ万枚にしよう。合わせ万枚にしましょう。ああ、まあ現実的な目標は大きい声じゃ言えないけど、どっちかが超入れるっていう、はい、内緒事ですけどね。そうね。怖いわ。じゃあ俺ね、うん、ちょっと間違ってるかもしれないけど、多分6枚目入れとくね。間違ってないです。6枚目です。6枚目か。なくなるのあっという間だね、ほんとね。やっぱ財布の中身汚いのが良くないな。まあそれは別にオカルト的な意味じゃなくて良くないと思う。普通に綺麗にしといた方がいいと思う。たまちゃん、俺そろそろチャンスを当たると思うんだよね。天井、あ、ほんとだ。900… いや、むしろ当ててください。たまちゃん、このチャンスを使ったら俺もうダメかもしれないよ、時間とかいろいろ考えると。あ、でもゲーム数的にもう引き返せない。いや、そうなんですよ。いろんな意味でじゃあ絶対クリアしたいよね。もういきなり当たってもいいよ。いや、もう怖い。お、チェリー。あー、もうなんで。いや、もうダメじゃん。いや、これで終わりだってこっちのセリフだよ。また出てる。あー、マジかー。今のそうや、700。あー、皆さん今日お時間あります？ちょっとこれはまずいな。居残るか。私、まあそうですね、私もこれどこまで余るかによるけど、私も言ってももう引き返せないゲーム数にはいます、ね、今まで結構コンスタントにチャンスゾーンに当たってたから気にしてなかったんですけど、うん、急に意地悪してきたね。そう、上向いたらもう700近かったです、うん、あ、いけますね。いけますね、これはいけるんだけど、いけるかな。ここそろそろ行ってもらわないと本当困るよ。見てて、先行ってるから俺。はい、すごいカットいくんじゃん。よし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 、私もうすぐチャンスゾーン行きます。俺もうすぐ終わります。あれ、これ何？あ、消えた。成功してる。スイカかな。初めて見た。多分、あ、そっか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 。今ゼロゲームのとこだと思ったら。何なの急に。これさ、はい、こんな派手になったんだからさ、うん、7揃ってほしいよね。そういうのないの。そうですね。あのね、うん、レインボーだったらとかはあった気が。あ、レインボーだ。ボタンは確かに。でもそう信じようよ。もういや、もう7です。情報間違ってるかもしれないです。ただこれ7です。やった。でもマイルール、よし。天井行かずに済んだだけでもね。いや、よかった、まあ、ゆっくり消化してるから。いや、そんな余裕はないな。ここでホールドだけはね、怒るよ俺、ね、恐ろしくひどいペースなんだけど、見てこれ。本当だ、430。まあでもこのままでマリエ出てくると思いますよ。あと3回、ラスゲームが怖いぐらいで。うわ、だそういうね。お、あれ、こっからのハラマリエだったー。よし、やったって喜ぶのまだ早いけど。いやいやいや、でももうここにも立てない可能性高かったわけだからね。うわ、緊張するわ。3回も突破できる俺あれ。いや、するんだよな。しなきゃいけないんだよ。しなきゃいけないんだよな。お、あ、 V ストックしますよこれね。うん、共闘役。そのやり方で言っていただきたい。うまい。ドキドキできる。でもマジでちょっとね、俺あんまりこういうのないんだけど、ちょっと手に汗かいてきたよ。ちょっと強めだけど黒じゃない。いくぜ。はい、もう行っていいってだから。ちょっとやめてよ。いや大丈夫。
音が違った。違う、違ったよね、違ったよね。ちょっとガンガンやっちゃってください。私、はい、6枚目が。ああ、全然 OK、 全然 OK。 いやー怖いよたまちゃん、怖いよ俺。大丈夫ですよ。え、ほんと急に急に大丈夫になった。いける、信じましょう。あ、いけるか、うん、いけるね、いけます。ビビったら負けって誰かに言われた。その誰かのこと信じよう。そうしましょう。あ、いや、これ、これレッツパチともー、よしよしよし、おめでとう記念に何かあげたいけど。いや、大丈夫、いらないよ。どういうことだよ。おばちゃんか。なんで急にくれるんだよ。よし、もうね、終わることとか考えない。うん、考えなくていいです。だってもう続いちゃいますもん。そう、腹切りドライブ何回行くかだよ。1回は保証があるんだよね。あ、そうですね、うん。放出。タマちゃん一応もう1000枚出たから。早っ、うん、すごいスピードで。すごいスピードですよ。すごいすごい、さすがバルブレイブ。さあ、もうこんなの緊張しない、続いて当たり前だから。1ゲームでいかなかったらイラッとするぐらいの勢いでいこう。あれ、よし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 、当然だよ。90% ありますからね。ああ、まあ20ゲームでよしとしとこう。梅谷さんがシマスターになればいいと思います。ああ、まあみんなここの今お客さんそんな大したことないもんね、うん、いけます。ごぼう抜きだぜ。さあ、余裕余裕。3ゲーム目まで行ってちょっと焦るぐらい。あれ1ゲーム目に来てほしいね、俺は。いや、そうなんですよ、間違いない。タマちゃん、ちょっと怖いよ。 90% ですよ。音一緒だったね。継続。嘘でしょ。なんでなの。嘘でしょ。引き戻し。まあ引き戻しだよね。え、こんだけ時間かかって、こんだけお金使って当たって 6? え、2連 90% 2連俺。2連？え、2連だよね。あ、そっか、最初20。嘘でしょ？たまちゃん。はい。俺さ、本当はもうこれ、あの、万枚出るまで打ち続けたい気持ちはマウンテンマウンテンなんだけど、さすがにね、ここが俺のやめ時だと思うんですよ。まあ、そうですね。そう、あの、もう心が粉々に砕け散ったんで、ちょっとじゃあ、たまちゃん、このまま頑張って、俺は先に店内の様子見たりとかそういうのやってくるから。わかりました、お願いします。でもね、見守ってるから。見守っててください。あの、1台見たら戻ってきて見るぐらい見守ってるから。いや、それはちょっとあの、気にしすぎです。あ、ほんと、ほんと、ほんと、もうちょっとホールに目をやってあげてください。わかりました、はい、頑張って。頑張ります。さて、それでは私、一足先に実践終わりましたので、店内チェックのさせていただきたいと思います。今日はね、僕ネットでちょっと一応ね、立ち回れる番組じゃないんですけど、いろいろチェックはしてまして、今日はね、サミー系の機種が非常に強いんじゃないかと思われます。で、見てください、最初ちょっとね、あの、苦戦してたんですけれども、この辺り、この、まあ、3000枚、3000枚、2000枚、1000枚、1000枚と、まあ、北斗は今盛り上がっておりますね。で、サミー系ではないんですけれども、銭形とかも、まあ、3000枚出てる台なんかもございます。で、まあ、サミー系が強いって言って、まあ、普通はカバネリ、北斗、あとベンデッタとかなんですけど、まあ、何気にこのね、3台しかないコートギアスとかも、まあ、出玉持ってて、まあ、3台やって3台とも出玉持って、いや、皆さん粘られてるんで、まあ、ワンチャンあるのかもしれないなと思います。あと普通にこの番長ゼロのこの辺りとかも並んで玉持ってて、まあ、並びで入れてたりするんじゃないかななんて僕は個人的には思ってます。で、まあ、この一番中央の目立つところにベンデッタあるんですけれども、あのベンデッタね、なかなか出玉ついてきづらい機種なんですが、もうこれ93回当たってる、で、まあ、この角2台とかね、ただ今出てない台でもいい台いっぱいあると思います。あの、本当ね、粘んなきゃなかなか反応してくれないんで、まあ、でも皆さん粘られてるんで、まあ、もしかしたらトロフィーなんかも出たんじゃないかななんて思ってます。あとはね、やっぱ並べて入れるのが好きなのか、置き時のここもね、まあすごいですね。別積みで、この人も4箱8盛りで、まあ、爆発力がある機種なんで、まあ、一概に出てるからとは言えませんけれども、まあこんだけ出てれば、入ってるんじゃないかなと、思っていいと思います。
でね、あの全然今日 の, その強いとか関係ないんですけども、まあ、関東には珍しくかなり花々が多いんですよ。で花々で粘られて、まあ、15の11とか、まあ、レギュラーもしっかりついてる、こっちも13の11、これ21の9と、だからその普段から大事に使ってそうな機種はこういう強くて、まあ、別にあの今日はそんな強くないかなって思っても、まあ、しっかり、まあ、常連さんのために使ってるんじゃないかなっていう感じします。はい、でここからちょっとカバネリなんですけれども、やっぱりねサミー系が強いってなるとやっぱなんだかんだで、ね、北斗カバネリで、まあカバネリって新しくもないのに根強い人気と、でカバネリそんなにね設定以降の出玉にならない機種ですよ、ならない機種ですけど、この短い島、まあ、向こうに長い島あるんですけれども、短い島ですらこれです。2箱半でここちょっと出玉ないですけど、1箱半と、まあこの時点でもかなり状況がいいことが分かります。で何気にタマちゃんが打ち下がってたカラクリサーカス、これもね1台5000枚出てて、まあ、これも出玉で何とも言えない機種ですけれども、この粘りっぷりで、この場所もメインの通路なんで、まあ使ってんじゃないかなということが予想できます。なので、まあ、特におすすめな機種があって、まあ、それ以外のところでも特に常連さんがねよく打ちそうな、まあ、花とかね、そういうのも含めて、あとバラエティとかもまんべんなく入ってるんじゃないかなと、まあ、かなりいい状況で、まあ、あの今パッと見ただけでも、まあ、僕の、見解では、店全体は、現状も赤字だと思います。このまま赤字になると思います、まあ、なかなかすごいよ。いや別にねもう失敗してもいいよ。だってもうすぐじゃん。よかったです。すぐとはいえやっぱね、あの、うん、投資は増やしたくなかったんで。 OKOKOK、はい、まずどっちかだ。V 揃えましたということで、ちょっと待って、どっち、もう見たくない。かくべもなのね。あ、終わっちゃった。なんだよ今さら、いらないよ。でも、うん、やっぱすごいですね、502枚も出てる。そうあー、まあでしょうね。はい、こんな感じです。一応ちょっとだけメダル残ってるので、おー、勝ったのもん。はい、勝ったのもん。まあ、ちょっと2人でどんな感じだったのか、はい、楽しみにエンディングです。はい、レッツパチとも、お疲れ様でした。お疲れ様でした。お待たせしました。でもめんどくさいから終始から発表しましょうか。あ、本当ですか。今お願いしちゃった。お願いするとこはねないないのよ。ないですね。だいぶ前に終わった。俺はだいぶお願いしたんだけど全然言うこと聞いてくれずに。そうなんですよ。あの僕が、はい、マイナス1584枚、はい、タマさんが2558枚です。合わせてマイナス4142枚と。俺ねあんまこんな負けたことないのよ、乗り打ちで。え、あんまないのよ。記念日ですね。1位ではないから、あの今までの中では結構負けた記念日みたいな、よくわかんない、いや、まあ、有名な記念日ですけど、あのぶっちゃけ私もです、はい、ちょっといろいろね、なんだろう、まあ、間違えてはいないと思うんですよ、機種とかも、はい、ただこうやれなかった、噛み合わなかったことがあったので私はちょっとそれが悔しいかなと。何が悲しいかって、まあ、2人で1回でも超入れたらって思ってたじゃん。で入ったんですけど、あんなすぐ終わります。ねそこもちょっと残念なところ。せめてね10連ぐらいしてくれたら。まだなんかちょっとね取り戻せるかもみたいな空気は出してほしかったんですけども、まあ、皆さん見てくださってるからこのエンディング見てると思うんで、本当ね辛い実戦でしたけれども、はい、ただあの多分これを一人でやったらもうゲロ吐くぐらい辛かったけども、うん、まあ、タマちゃんもよく喋ってくれるし非常に僕は楽しく打てたんで。ありがとうございました。これからも友達でじゃあ行っていただけるんですかね。もう友達ですよ。やったー、はい、いつでも家行きます。いつでも家行かないよ家は。いやでもちょっと俺今ねあのトイレで手洗いながら悩んでたんです、うん、これを言うかどうか、うん、僕また呼ばれるんだったら、うん、またタマちゃんとバルブレブ打ちたいです。え、だからここをリベンジしたいの。いや嫌かもしれないけど俺はね。はい、はい、私も梅屋さんとまたレッツパチともやりたい、うん、だがしかしカラクリサーカスでいい希望する。いやでも今日の本当のリベンジはカラクリ2人がかりでさ、うん、90%2連で終わったんだよ。いいのそれで。そもそも入れてない、ね、入れてない。最悪ほら機種の情勢変わるから。そうですね。そしたらカラクリでもいいよ、うん、カラクリでもいいけど俺はまたバルブレーブで、まあ、バルブレーブで一回こちょっと2人でうわーっていう味わいたいのよ。まあそれでもいいです、はい、練習しときます。練習はしなくていい、お金もったいないから。練習はしなくていいけど。はい、だから、まあ、僕はあんまこういうこと言わないですけれども、うん、なんかねこうリベンジしたい気持ちがふうつうつと湧いてるんで、まあ、我々は負けちゃいましたけれども、はい、まあ、皆様僕オープニングで言ったこと覚えてますか。これねあの最初にアップされるのが
8月26なんですよ。で皆様がこれを見てね、うわこいつらダセーと、もしくは 俺はたまちゃんファンだとクソーと思ったら、はい、8月27日来て俺らの分までリベンジしてください。はい、僕らがでもね負けたのはあの俺の己の弱さですけれども、あの状況はいいと思いますので、今日もね、はい、非常に状況いいところたくさんありましたので、ぜひ行っていただければなと思います。わかりました。はい、梅谷さん、はい、またバルブレイブの台でお会いしましょう。はい、はい、会いましょう。はい、それではせーの、レッツパチトモー。